発表いたします。2017明治安田生命 J リーグ最優秀選手に選手賞に輝きましたのは川崎フロンターレ小林優選手です。さあ皆さん、横浜アリーナに光のビクトリーロードを作りましょう。全54クラブ、そしておよそ1700名の選手たちがプレーする明治安田生命 J リーグ、輝くし数多の星々の頂点最優秀選手賞は、今シーズンを象徴する選手として人々の記憶に刻まれ続けることでしょう。小林選手、さあ光のビクトリーロードからどうぞセンターステージへお進みください。それでは最優秀選手賞、小林選手スピーチをお願いいたします。まずはじめに J リーグに関わるスポンサーの皆様、J リーグ関係者の皆様、この場を借りてお礼を言わせてください。ありがとうございます。個人的なことで申し訳ないんですけど、一番感謝を伝えたい人がいるので言わせてください。プロになってから本当に怪我の多かった僕と、悔しい思いをするたびに一緒に泣いてくれて乗り越えてくれた奥さんに本当に感謝の気持ちを伝えたいです。ありがとう。今年から、キャプテンを任されて、初めのキャンプの時にチームメイトの前で言った言葉があるんですけど、僕は普段頼りないですし、サッカーもチームの中ではうまくないけど、このフロンターレを勝たせたい気持ちは誰にも負けないからついてきてほしいと、そう言いました。もちろんタイトル取れたのは、フロンターレのチームメイト、スタッフ、サポーター、関係者のみんな、みんなの力があったからだと思いますけど、その中でキャプテンマークを巻いて先頭で走ってきたから、このような素晴らしい賞がもらえたんだと思っています。このような素晴らしい賞に恥じぬように、これからも向上心を持ってサッカーに取り組んでいきたいと思います。本当にありがとうございました。2017最優秀選手賞、川崎フロンターレ小林選手、改めておめでとうございます。今一度会場の皆さん全員で最高の栄誉を称えましょう。そして今日は小林選手を陰で支えてくださったあの方が受賞を祝福するとともに感謝の気持ちを伝えたいということで会場にお越しいただきました。小林優選手のご家族の皆さんです。どうぞステージにお上がりください。祝福と感謝の気持ちを込めてご家族からご主人小林優選手に花束が贈られます。素晴らしいスピードです。お父様優先ですあと一歩のところでゴールラインを越えてしまうところでした。危なかったです。早かったですね。本当ですね。さすがですね。では奥様、
先ほど小林選手からもメッセージがありました。ぜひお祝いの一言お願いします。おめでとうございます。一番近くで頑張ってるのを見てきたのでその努力が報われてとても嬉しいです。改めておめでとうございます。ありがとうございました。小林選手に改めて皆様盛大な拍手をお願いいたします。それでは小林選手ご家族の皆様お席にお戻りください。